なところにいようと、ビスマルクの姉貴が危険な目にあったら絶対守ってやるって昔海の神様に誓ったことがあるんだ。でも私一人じゃできないこともあるよね。おーい、ナナシー型潜水艦の U556 だよ。ここがこれから住み込む母港で間違いないよね。あ、ビスマルクの姉貴もここにいないかな。おかえり、今日も何やら盛り上がりそうな一日ね。おりゃー、くらえこの子時々暴れ出すから落ち着かせなきゃならないんだよね。指揮官、遊んでくれないと姉貴のところに行っちゃうわよ。指揮官、泳ぎに行こう。私がそばにいれば何が起きても大丈夫だよ。指揮官、座りすぎると体を壊しちゃうよ。指揮官、ビスマルクの姉貴に会いに行かない？わっ、指揮官、逃げるな。任務をやるの？任務完了。これで遊びに行ける？ビビビ、この U556 が新たな情報を受信。指揮官がいない間に本を何冊か取り出しちゃったけど、実は戻す場所がわからなくて、ごめんね。委託に出た子たちが戻ってきたんだね。出迎えに出かける？海よ、私はやってきた。もう逃げられないよ。ふふん、勝利の女神はこちら側にいるってことさ。あの時の失敗は二度と繰り返させない。あっさいわよ。大事な時に暴れるな。姉貴、華麗に敵を蹴散らしましょう。ごめん、あんまり会いたくないかも。ティルピッチさん、私がやるよ。お願い、もう二度とそんな顔しないでね。ビスマルクの姉貴、遊びに来たよ。あれ？指揮官、あたしの潜水泳法を見たいの？こればかりはビスマルクの姉貴も褒めてくれたあたしの自慢なんだから。なんで姉貴はあたしをハグしてくれないの？子供っぽいって。じゃあ代わりに。おお、指揮官って分かってくれるよね。指揮官も姉貴も私にとって大事な人。指揮官がもしいなくなったら私は戦えないぐらい落ち込む。
だからずっと一緒にいてくれて嬉しいし幸せ。海の神様に誓うよ。どんなことがあっても指揮官を守る。私も頼れるところがあるじゃん。これからも期待してね、指揮官。U556、華麗に変身。今日はパーティーを思いっきり楽しんじゃうぞ。指揮官も一緒に来てね。パーティーは面白そうなものがいっぱいあると聞いた。もう待ちきれないよ。指揮官、キッチンの様子を見に行かない？え？そこにいるみんなバタバタしてるの？もう、それなら邪魔しちゃダメなんだよね。猫さん、顔をしかめるのをやめて。ほら、私の指を見て。こっち、こっち。指揮官、ビスマルクの姉貴を見なかった？見てないなら一緒に探さない？おいしい！本当においしいよこれ！指揮官も、ほら！次はどこに遊びに行くの？怒ったよ！今回はごまかされないからね。指揮官、もうどこにも行かないで、私と遊んでよ。パーティーが終わったらみんな一休みしちゃうの？私まだ遊び足りてないもん。指揮官、もうちょっと私と遊んで。指揮官、大好き。神様に誓うよ。どんなことがあっても指揮官を守る。私も頼れるところがあるじゃん。これからも期待してね、指揮官。